されどうも、今回やっていくのはポトフです。そう、みんな大好きポトフです。先に言っとくと、作り方はとにかく簡単で、野菜たちを大きくカットして、そしてお肉たちも大きくカットしたら鍋に入れて煮込むだけです。なので味付けも非常にシンプルですし、少しハーブなどの香りはしますけど、素材感がしっかりと生きる料理になってます。非常に古くからありますし、本当に素朴な味わいですからね。日本でいうおでんみたいな感じですよね。おでんってなんであんな美味しいんでしょうね。まずは玉ねぎをカットしていきます。いや、キャベツ切ってましたね。キャベツもざく切りにして、玉ねぎもくし切りにカットします。なるべくね、大きめの方がいいですね。あまり細かく切る必要はないと思います。人参もこのような感じで1本をだいたい4分の1カット。あとはカブなんかも非常に火が入りやすいので、これぐらいの大きさだったら2分の1とかで十分ですね。あとカブはこの茎の周りの少し硬くて汚れがついてる部分は切り外します。正直カブはいつ食べても美味しいんですけどね、11月からこの冬、寒い時期は甘みが増しますから、もうたまんないっすね。はい。あと加えていくのはお肉です。ベーコンとソーセージが味が決まりやすいんでおすすめですね。野菜を掃除した時に出た皮とか端材はこれらで出汁を取ることを勧めます。ローリエを少し加えたりして香り付けするといいですね。あとは塩、チキンブイヨンを少し加えたりしておくとさらに味が決まりやすいです。水だけでもいいんですけどね、お好みですね。そしたら出汁を取ってる間に野菜たちは焼いていきます。そんなに本来はね、ポトフやるときっていうのは焼かないんですけど、本当に普通に煮込むだけなんで。ただ今回みたいにこうして焼いておくとね、こう香ばしい香り、あとは野菜の甘みっていうのがより引き出しやすいですから、これはこれで焼きポトフはね、美味しいです。それで野菜はね、焼きながら都度少量の塩をして味を引き出す感じです。やっぱりこうなるべく1種類ずつやった方がいいですね。よっぽどフライパンがね場所が空いちゃってるっていう時じゃない限り、その方が焼き色もねコントロールしやすいんですよね。これは玉ねぎとじゃがいもを一緒に入れちゃってますけど、ちょっとね余裕がありすぎたんで、フライパンのスペースが、ただ慣れるまではねあんまりやんない方がいいかもしれないですね。お任せします。このカブを半分にして焼き色をつけるってなんかこうすごいね、なんかワクワクしちゃうんですよね。絶対美味しくなるだろうなみたいなね、不思議。野菜が一通り焼けたら次は肉をフライパンに入れていきます。さっきベーコンとソーセージの方が味が決まりやすいんでおすすめとは言ったんですけど、もちろん鶏肉でもいいですし、あとは、フレッシュの豚肉でも大丈夫です。牛でもいいです。牛を入れることはね、非常に多いんで、本来はポトフにはただ牛肉使う場合はすね肉だったり、あとはテール、尾っぽですねとかを使わないとなかなかいい味が出ないような気が個人的にはしてるので、
そういった意味からもね使うんであれば、今回のようにベーコンだったりソーセージ、もしくは鶏肉といったところですかね。それでこれは今お肉を炒めたフライパンに後からニンニクを少しだけ入れて、香りが出てきたら白ワインを加えて、酸味が飛んで、だいたいそうですね、4分の1から5分の1ぐらいの水分量になったらこれも加えてしまいます。あとは横で野菜の出汁も頃合いになってきたので、これもこして同じく鍋に入れます。液体はひたひたになるまで入れなくて大丈夫です。野菜たちからも水分出ますし、このストーブで蓋をして、煮ることでね、余計というかさらに水分も出やすくなるんで、だいたい3分の2ぐらい使ってれば十分です。それでこれがだいたい3、40分ぐらい煮込んだ状態ですね。だいたいどの野菜にも程よく火が入ってて、非常にバランスがいいと思います。それじゃあ盛り付けドレッシングに行きますか。これも本来であればスープと、具材っていうのはね、フランスの形だと別盛りなんですけど、スープが前菜で、具材がメインといった感じです。ただね、お家なんでこれは全部ミックスして盛り付けました。仕上げにはパセリを彩りで少し、あとは粒マスタードもね添えると最高です。いや、うまいっすね。野菜の出汁で野菜に似てるから、なんかもう野菜がすごい。ベーコンとかソーセージのうまみが野菜全体に行き渡ってるから、全然飽きさせないですね、食べてて。でもたまに味変でマスタードとか、うめえ。これからの時期にいいな。というわけでポトフのレシピでした。よかったらぜひ参考にしてみてください。それじゃあまた次回の動画でお会いしましょう。アビアント。